日午前9時半ごろ、市原市下野でひっくり返った軽貨物自動車の中で意識不明の40代の男性が見つかり、病院に運ばれましたが、間もなく死亡しました。現場付近では突風による住宅の被害が起きていて、出動していた消防が車を見つけたということです。警察や消防が突風との関連を調べています。繰り返してお伝えします。消防などによりますと、今日午前9時半ごろ、市原市下野でひっくり返った軽貨物自動車の中で意識不明の40代の男性が見つかり、病院に運ばれましたが、間もなく死亡しました。現場付近では突風による住宅の被害が起きていて、出動していた消防が車を見つけたということです。警察や消防が突風との関連を調べています。では